はいどうもモロピーです。今日は東京大学2016年の問題を解説していこうと思います。今日はですね、めちゃくちゃ変わった問題を取り上げようと思いますので、まあ皆さんも一緒に考えてみてください。それでは問題文を読み上げてみましょう。上記の実験レポートを作成した報告書を作成する上で明らかに不適切なものを以下の1から5から2つ選べ。皆さんいかがでしょうか。実験レポートを作成する上での注意点というですね、非常に珍しい分野からの出題ということになっています。まあこういった問題が東京大学から出題されたということでね、まあ非常にまあ興味惹かれるところではあるんですけれども、これなぜ出題されたんでしょうか。これはですね、社会的な背景があるんですね。まあこの問題が出題されたのは2016年の入試ということで、もしかするとお気づきの人もいるかもしれません。そう、スタップ細胞で、まあ、非常に社会的に問題になった、まあ、そういう社会背景を受けて出題された問題ということになっています。まあ、スタップ細胞は何かというとですね、まあ、スタップ細胞というですね、非常に画期的な細胞が、まあ、あるよっていうのが、まあ、ネイチャー誌にですね2014年に報告されたんですけども、まあ、後にですねそれが全くの捏造であるということが分かったんですよね。でそれを調べる過程で、まあ、実験者のですねノートを見たらもう適当なことばかり書かれていて、全然ちゃんと実験ノート書かれていなかったんですよね。でやっぱり捏造が起こった一因というのも実験ノートがちゃんと書かれていなかったし、その実験ノートをちゃんとチェックする人もいなかった、まあ、そういったことが一つの要因となってこの大捏造事件が起こってしまったということですね、まあ、非常に社会的に大きな問題となりました。で東京大学っていうのはですね、たまにですねこういう社会的な何か背景をはらんだ問題っていうのが出題されますよね。例えば数学でもですね、円周率およそ3としましょうって、まあ、ゆとり教育でなった時はですね、まあ、円周率が 3.05 以上である証明をせよみたいな問題をですね出題したり、まあ、今回の問題みたいにスタップ細胞で実験ノートを取る大切性っていうのが改めて社会的にですね認識されるようになると、まあ、こういった実験ノートに関する手続きみたいなのを聞いてくるんですよね。まあ多くの受験生はこんな問題見たことなかったと思うので、まあめちゃくちゃ面を食らったんじゃないかなと思います。しかしですね、まあ受験の勉強の単なる知識っていうのはですね、実は別に大学に入ってからそんなに役に立つかっていうと、ぶっちゃけね、そんなに役に立ちません。しかしですね、こういった実験倫理っていうのは、まあそういう東京大学に行くような学生がですね、後に研究するようになってもですね、絶対にむちゃくちゃ大事なことなので、この入試問題っていうのはですね、学習の成果を問うっていう意味では、まあどうなのかなっていう面があるんですけれども、東京大学の学生たるもの、これぐらいは分かっておけよっていう意味においてはですね、まあ本当に歴史に残る良問なんじゃないかなと思います。まあ多分ね、当時の予備校とかそういった高校の教育と現場とかでもですね、かなり話題になって賛否両論あった問題だと思うんですけども、まあそれを分かった上でね、この問題を出題するっていうのが、まあ東京大学なのかなという感じですね。まあそれではですね、せっかくなのでこの問題、まあそれぞれの選択肢一つ一つ見ていきましょう。でまず一つ目ですね、薬品が飛散した時に手と眼球への付着を避けるため手袋と保護具を使用したことを、記載した、まあ、これはですね丸ですね。まあ本当に保護具したことを記録するのはまあいいことですよね。まあ悪いことが何もないっていうことですし、まああと実験をする上ではですね、まあ受験生の方はですね、実験の経験そんなにないと思うんですけれども、やはり大学に行って研究室に入って研究したりするとですね、保護具の重要性めちゃくちゃ言われます。保護メガネをして実験しなさいとか、手袋をちゃんとして科学実験しなさいっていうのはですね、まあ私もですね、大学教員してた時はもう口酸っぱく言ってましたし、まあ本当に大事なんですよね。やっぱり科学実験をしてですね、失明したり、まあなんか手に火傷、薬傷を負ったりとかするとですね、まあつまんないですよね。まあそういったなんか怪我したりですね、まあ最悪後に残るようなことになってしまうので、まあ注意するのは非常に大事ですし、それを実験ノートに記載しておくっていうのもまあすごくいいことなのかなと思います。それでは2つ目見てみましょう。実験1において銀が析出した様子は参考書に載っていた類似の反応の様子とは異なっていた。そこで参考書に載っていた様子をそのまま記載した。でこれはですね×
ですね。こういうことは絶対にしてはいけません。やっぱりですね、科学の基本っていうのはその観察した結果をあるがまま受け入れるっていうのが基本なんですね。その原因がですね、何なのかわからないです。一つの可能性としては、例えば参考書と自分の実験結果が違った時、一つの可能性としては参考書が間違ってるかもしれません。そしてもう一つの可能性は、自分の実験が途中どこかでミスがあった、まあどちらかなんですよね。なので自分が実験して、まあ参考書に書いてあることと違ったからといってですね、まあ参考書を安易に受け入れたりするとですね、まあそれはですね、科学の発展に何の寄与もしないんですよね。もしかしたら参考書が間違ってるかもしれないわけですから、まあそういった事実をあるがまま受け入れる、まあそれが科学の姿勢だっていうことを忘れてはいけないと思います。そして続いて3つ目なんですけども、3つ目は実験2において、実験書には25度で pH を測定するようにって書かれていたんですが、実際には40度で測定を行ってしまいました。そこで測定は25度ではなく40度で行ったと記載しました。で、これはですね、実験書にはですね、25度ってやれって書いてましたからね、まあ報告書に25度でやったって書くのはですね、正しくないんですね。これはダメです。まあ本当にさっきも言いましたけれども、科学の基本はあるがままを受け入れる、まあそれが非常に大事な姿勢ということになります。なので今回3番目の文章の25度ではなく40度で行ったと記載した、これはですね、まあ非常に正しいんですよね。まああるがままを書いている。で、そのミスしてしまったものはですね、ちゃんとミスしてしまいましたというふうに残さないといけません。まあそれによってね、結果が結構変わってきたりとか、で、その結果が変わってきてしまった場合に、まあここがやっぱり25度でやらなかったのが悪かったのかなとか考えることができるので、まあそういうですね、実際にやったことを正しく記録するということが非常に大事になると思います。続いて4番目、実験2の生成物の分子式を同じ操作で3回繰り返し求めたところ、1回目と2回目は、まあ、同じ分子式だったんですけども、3回目が違う分子式となってしまったと。なので3回目は、まあ、失敗だなっていうふうに判断して、2回分析して組成式が、まあ、1回目と2回目のものを採用した。これは正しいでしょうか？これはですね、やはり×ですね。まあ、やっぱり1回目と2回目はまあ、C8H7O3NA だったわけで、そして3回目は C8H11O3NA だったわけで、まあ1回目2回目とそして3回目っていうのは別の結果が出ているわけですから、やはり科学はあるがままに受け入れないといけない。まあ1回目と2回目はこうなった、そして3回目はこうなったというふうに正しく記録する必要があります。そしてなぜそうなってしまったかは次に考察で考えて頭を悩まさなければいけないところだぞということになります。そして最後の5番目、別の実験によって分かった化合物 C の性質と参考書に書かれていた化合物 C の性質を比較した内容を考察として記載した。これはですね、丸ですね。先ほど参考書はそのまま受け入れちゃいけないよって言ったんで、まあもしかしたらね、罰と考えた人もいるかもしれませんけれども、まあ参考にするのは非常にありなんですよね。参考にしたものを、参考したよって書くのは非常にありなことということになります。まあやっぱりですね、例えばある化合物の融点を測定してですね、まあ昔報告されたその化合物の融点と比較するとか、まあそういったことはよく行うんですよね。そしてまあ昔やられた実験と今回自分のやった実験の結果が一致していたら、まあそれはやはり少し確からしいということが確かめられるわけですから、まあそういったですね、過去との比較っていうのは非常に大事になります。それをまあ実験レポートの考察に書いておくっていうのはまあ正しいことなので、まあぜひですね、自分の実験したそこで終わりじゃなくで過去と比較すると、まあここの辺が化合物の性質は一致してるし間違いないだろうとかね、そういったよりね、深い議論をしていくと、まあ、レポートの質が上がっていくぞということになります。まあ、受験生の皆さんはですね、学生実験であったり研究室の実験、これから先になると思いますけれども、まあ、こういったことが本当に大事になってくるので、まあ、頭の片隅にね、置いておいてほしい問題だなと思います。今日はこんなところにしておきましょう。こんな感じで大学入試の問題解説していこうと思うので、チャンネル登録と高評価、そしてコメントもぜひよろしくお願いします。というわけで、モロピーでした。次の動画でもお会いしましょう。バイバイ。